してたけど、ラデンジーニアスのコンビにしろ、シンギングスイートにしろ、この中国風なのにしろ、もしかしたら僕らの影響が、もしかしたら、もしかしたら、かすかにインスピレーションの中に入ってると思うな、ってるというかもしれない、と僕は俺は最近思うことがやっぱその今シーズンのチューンにした、言うたら見た秋なジャパニーズで言うたら俺らがちょうどリンクしてて、そうそうそう、撮ってるぐらいの時に作った曲やしな、あれもな、そうそうそう、だからまあ言い付けよりじゃなくかすかにそれはそうということで、はい、もうちょっと頑張りますんで、もうちょっと頑張りましょう。まあそうやね、だからちょっとこう食い込めてるんかなと思える時はあるよね、そういう時って、そういうあのカルチャーから、うん、そういうことから大事かな、はい、と思います。というわけでじゃあ曲いきましょう、はい、I don't know Tired of your only でございます。いたよいたよ、はい、じゃあいきます、なんだ、はい、Tired, tired fi hungry. The people them tired, tired, tired fi hungry. Yo mama tired, tired, tired she hungry. Everybody tired, tired, tired them hungry. Me no get no dinner sometime. So me know them cheaters and kind. But to the most I love is divine. If I never him would I step and cry. Mama want food in a pot for a simmer. And house with building block for living up. Me nah make she maga and fret and get slimmer. That's why me walk up, me clocks and me filler. Girling genius. Up a big ship, never pick up no goods. With no big clip, can't get no room. What is this? You just suffer, we no check the statistics. We need to fix this. Can't live off a lot of one quick pick. Bigger aid to off, you do something quick, quick. Cause we can't survive off a shy biscuit. We tired, tired, tired. Fi hungry. The people them tired, tired, tired fi hungry. Yo mama tired, tired, tired she hungry. Everybody tired, tired, tired them hungry. We want food pan we table because the people them feel it. Oh Jah. I see the people them feel it. I still live in slavery and the pressure feel heavy. Only Jah can save. はい、というわけでアイトンダーの曲でございました。はい、まあビッグシップ TV YouTube にアップしてますもうちょっとかっこよく撮れよって思いっきりあのスタジオの前の駐車場というか、うん、車止めてるとこやで撮って、そこタヤって歌い出すときにフレームアウトするからな、顔カメラなんかすげえ怖い顔してたけどあんな顔じゃねえんだけどな、けどすごいこうなんていうかな、海外から見たらこういう顔ってさ、なんか思いっきり黒人顔というかさ、アフリカ顔というか、うん、なんかこうジャマイカっぽい、ジャマイカっぽいんじゃない、いいと思う、一個一個がすごい強烈というか、うん、と思います。アイトンだ要チェックかな、そこそこちゃう、うん、まあ、あのビッグシップやからちょっとチェックしといてもいいんじゃないかな、うん、まあ、曲調的にこうジャマイカのダンスでかかるという感じはないな、これはな、まあね、うん、どっちかというとラジオ風やな、ラジオ級やな、ラジオ系と思います。はい、はい、はい、どうですかね、はい、コメントいきましょうか、コメントいきますか、はい、最近ガチャがこうリードしていく感じが増えてきた気がした。そんなことないでしょ。あ、ほんま、うん、こっちの部屋にいるからでしょうか。そんなことないじゃあコメント読みます。はい、前回言うたら前々回にくれとったコメントを前回読めへんかったから今回に繰り越しという形で2つコメントあります。早い、はい、はい、世界の亀山さん、リスペクトガチパンレコーズ、ヤーマン太郎でブリブリ一本打法、ヤーマン山です。とりあえず今の感じでいいと思います。これは前回にちょっとコメントを適当に読みすぎてませんかっていうことに関してかな、ん、うん、そうやな、そうやな、うん、
人知れずマンチで聴いてます。ラフにしている感じがいいと思います。バッドマインドなんかなしで聴いてます。ビゴップガチャパン FM。 ところでジャマイカに生まれたかったって何回思ったことありますか？はい、まあ、ちょっと待って、あの前くれはったコメントが別にバッドマインドっていうわけではないんやけども、うん、まあ僕らがバッドマインドや、まあ言うたら俺らのやり手がバッドマインドで、聞き手がバッドマインドではないという、うん、ということでごめんなさい、ごめんなさい、申し訳なかった、まだ反省しております。はい、はい、ということでジャマイカに生まれたかったって何回思ったことありますか？あ、じゃあ思ったことある 0.5 回ぐらい思いかけて、やっぱいいやと思ったこと3回ぐらいあるけど、うん、やっぱいいやと思う、やっぱいいやと思うな、うん、確かにそれは思う、やっぱ日本人でよかったって思う、うん、と思うな。でもなんか俺これもしジャマイカで生まれてたとか、俺これ今完璧にバイリンガルで英語ペラペラやったらどんだけ楽かなって思ったことあるよな。いや、そのコンプレックスはやっぱ常にまとうもんじゃないですか。うん、それはあるよな。そう、薄れてくるもんではあるけど、やっぱりその表現的にさ、日本人と喋ってておもろい時とジャマイカ人と喋っておもろい時ってちょっとまだちゃうもんな。これ本気で笑かせてるかみたいな時あるもんな。ああ、わ、うん、かる。ツボがやっぱ違うでしょ。そうそうそう、うん、全然違うと思う。まあそういうのはあるけど、まあ本気で1回とか思ったことはないかな。本気では思ったことないかな。はいはい、そうね。まあジャマイカ人ぐらいのスケールにはなりてえなと思うけど。スケールって意味。まあ次行こうか。なんだそりゃ。あの、あ、はいはい、分かったんかい。あれ、そうやろ。そうやろ、うん、スケールって言う普通一応あの、あ、ぼかしエディットバージョン、あ、そういうことか。あのリキッドもあのローバージョンかけて2週間禁止になっちゃったんで、な、軽い言うたら禁止処分ってやつ。俺ら何もどんだけ禁止受けないとダメなのよって感じですけどこのラジオやったら、ラジオやったらはい、そんな感じでございます。はい、そんな感じでございました。はい、次松潤さん。松潤やで、お前。松潤って、あの、何やったっけ？嵐の松潤ですか？嵐の松潤からコメント来て。もう彼もガチャバン FM にコメントが。いい。まあ。いい。質問です。お疲れ様です。急に申し訳ないのですが、パンチョさん、ガチャさん、今現在この世の中で、一番尊敬してる人って誰ですか？家族、友達、芸能人、アーティスト、いろいろいると思いますが、よかったらそのエピソード聞かせてください。お願いします。とのことでございます。じゃあこれあの質問の内容を変えまして、おうおう、それはええの？一番好きな芸能人、うん、ああ、その方がおもろいな好きな芸能人、俺ジェシカアルバ。芸能人ですか？ジェシカアルバ、うん、難しいな。分からん。え、いやいや、難しいなっていうか、まあそこか、うん、日本人の方がいい。いや俺も選ぶのが難しいなと思ってさ。で全体的に選んだらそうなるよ。海外も選んで、インターナショナル、インターナショナルの部分も含めればジェシカアルバ的になってる。俺でもやっぱアリシア・キーズかな。ああ、なんなの、なんでそんなかっこいい感じで言うの自分。ちょっとええやんそれ。え、それ俺が言ったことして、それ今のジェシカアリシア・キーズの方がええやん、なんか音楽人的にそういう感じか。おんおんおん、うん、でもじゃあ 逆にガチャさ、彼女は音楽人の方がいいの？何がですか？だからすごいレゲエ知ってる彼女なのか、うん、それでも別にレゲエとか全然聞かへん彼女なのか、どっちがいい？聞かない方がいいですね。どないやねん。聞かない方がいい。でも音楽に関しては聞かない。あ、レゲエの方、レゲエか、はい、そうかそうかそうか、はい、ピアノの弾ける子が。ああ、お前やらしいこと言うな、お前、はい、やらしいこと言うな。ああ、そう、日本人だったら誰なん、はい、日本人だったら、うん、日本人で選べって言われたら日本人迷うね。うん、日本人誰ですか？いや、でも俺もあんま分からへん。逆にそのどんな人いたかなっていう逆に知ってる方は全裸の方が知ってたりするんちゃう？全裸になる人の方が知ってたりするんちゃう？なるほどね、情報の筋的に、ね、筋的に言えば、うん、ちゃう。だから、たまにこの子最近日本でボステルらしいでって言われることが知らんやん。知らない、うん、ね、知らんやろ。今最近俺らの部屋に新しく来たあの子誰やったっけ北川景子。北川景子とかもう俺らもう半年遅れとかだからさ。マジで、みんなよりレゲエは早いけど芸能は遅い子になりますんでね。何やったっけ